こんにちは、さきです。本日は巨人投手陣についてお話ししたいなと思います。2023年、かなり厳しい戦いを想定されていた巨人投手陣。先発でイニング的には多かったメルセデス、シューメーカーが退団。さらに救援でもデラロサ、ビエイラと経験のあるリリーバーが退団。さらに平来選手、畠選手が手術。そして今村選手、小原選手も当初状態が上がらず、先発救援ともに計算できないスタートでした。他球団が先発の柱や勝ちパターンをある程度固めていて、プラスで救援でどうするか、負担分散や先発の谷間や裏ローテーションはどうするのかということを考えている中で、巨人では先発で戸郷選手、菅野選手、守護神で大勢選手、セットアッパーで高梨選手というくらいしか一軍を計算できる選手がいませんでした。まあ、特に救援に関しては21年から22年にメンバーがガラッと変わり、22年から23年もメンバーがガラッと変わる想定でした。その中で菅野選手が離脱、高梨選手も死んで抹消。もう WBC 組の郷選手、大勢選手しか計算ができない状況で、先発は新助っ人3人、救援は若手2人に何とかしてもらう。それしか手がなかった不安なスタートでした。その中で今の巨人の投手陣についてお話ししたいなと思います。現在の先発、防御率が 4.16 でリーグワースト、QS 率 41.9% がリーグ5位です。QS 率こそ最下位は免れていますが、先発防御率、他球団とかなり大きな差があります。開幕投手は BD、そしてグリフィン、メンデスと新助っ人3人がローテーションに並んできました。直近5年、セリーグの新助っ人で1年目から100イニングを投げることができたのが、2019年中日ロメロ、2018年中日ガルシアとセリーグで2人しかいないんですよね。なので同じ年かつ同じチームで2人ローテーションで100イニング以上となれば、まあ革命的、ハードルが本当に高いよということは何度もお話ししてきました。だからこそ巨人の先発陣は本当に苦しく、2軍でローテーションとして投げられているのもリハビリ明けで、1軍で苦しいピッチングになった高橋優希選手、育成の松井選手、富田選手、高卒2年目の石田選手のみで、苦しい上で候補もいないんですよね。新助っ人が苦しいだけでチームの順位に直結しかねない。そして戸郷選手も WBC から即一軍で起用しないと苦しい。そんな状況で横川選手、山崎伊織選手、赤穂選手、誰かが定着しないと厳しい状況でした。その中で若手が頑張っている赤穂選手も7回途中無失点や、山崎伊織選手も2クオリティスタート、そしてグリフィンが中日に対して3試合好投があったり、粘ってはいるものの防御率的には他球団と比べて苦しく、計算できる選手は戸郷選手以外あまりいません。菅野選手が離脱中ではありますが、近年の不安定さや離脱の多さを考えると計算できるかは未知数なところ、先発は本当に苦しいですし、平均回数は 5.19 でリーグ5位、さらに救援をかなり刻んだ気をするので、救援平均起用数は 3.57 と最多、負担も相当大きくなっております。イニングイーター的な存在が必要ですし、若手のブレイク、助っ人の定着、全てがあって他球団と張り合えるレベルの先発事情、柱が健在ですが、ここで1年で整備するというのは大変困難なことにはなってくるかなと思います。そしてリリーフ、数多くの投手を起用してきていますが、大勢選手につなぐまでの投手、かなり不安も残します。大勢選手をなかなか出すことができないという試合が多く、すでに30試合近辺もセーブ数はまだ4になっております。現在の救援防御率は 4.51 でリーグぶっちぎりワースト。そして5月に関して言うならば、6試合ではあるんですが、防御率が 5.82 で、先発が 3.73 な一方、救援防御率がこちら 9.15 なんですよね。5試合でヤクルトの17被本塁打というのが目立ちますが、巨人も6試合で9本塁打と、まあ、結構多いペースで打たれてしまってるんですよね。救援右腕は74試合で 4.32、救援左腕は37試合で 4.85、 どちらもかなり厳しい数字ではあるんですよね。三振はまずまず取れてはいますが、四死球が多くピンチを作る場面が非常に多いです。イニング別失点で8回に合計23失点と、イニング別失点で最も多い上で、敗戦試合ではこの8回の失点がこれ19もあるんですよね。中日戦の3連戦は全て8回の失点が響き、逆転の点になってしまっていて3連敗。その前のヤクルト戦でも3試合連続で8回に失点しています。まあこのヤクルト戦では勝ち越すことはできましたが、1対7という形ですので、2試合どちらも7点取られてるんですよね。で、打線も元気で終盤に追いつかれ逆転されても勝ち越せるというくらいの力はあり、実際ヤクルト戦は勝ち越し、終盤に逆転することもできています。ただやはり毎試合のようにそういう終盤の投手を打ち崩すなんてことはできないですし、
し、投手が売りのチームからそういう形を取るのは勝ち方としては非常に難易度が高いんですよね。で、5月の救援防御率も厳しい中で、投手はロペスや高梨選手がセットアップ想定も早々に崩れ、田中豊樹選手や鍵谷選手、そして直江選手や田中千春選手らでまとめてきましたが、現在田中千春選手が2日連続の失点や苦しい投球が目立ち、抹消。直江選手も現在2日連続で厳しい内容です。大江選手らを入れて左右継投してきたり、実際日曜日は直江選手、大江選手、菊池選手と3人の投手を使ってきましたが、1安打も打たれることなく勝ち越しを許してしまいました。育成から支配下に昇格をさせた三上選手らベテランにも頼ってきましたが、固めることはできていません。もちろん必ずしも勝ちパターンをガチガチに当てはめることが正義ではありません。臨機応変に展開によって使い分けたり、運用を考えて接戦でも負担分散を狙った運用をすることも多くなってきていますし、勝ちパターンを2つ作るくらいの運用ができればチーム全体で負担も本当に減らすことができますし、運用としては理想的です。しかし巨人は残念なことに1つの勝ちパターンを作ることも良いではありません。大勢選手が絶対的ながらそこにつなぐことができません。20年から22年の登板数順に並べるとこんなところです。はい、20年、21年と最多投球が鍵谷選手、そして2022年はその影響からか鍵谷選手が1軍であまり投げられず怪我も繰り返してしまいました。さらに高梨選手は多く投げてきてくれていますが、今シーズンはやや状態が上がってきません。そして平内選手や桑原選手、今村選手といった2022年多く投げたメンバーがなかなか今シーズンは1軍で投げることができていないんですよね。特に平内選手は現在育成となっております。もちろん中川選手の怪我だったりビエイラの不振と対談は痛いんですが、チーム全体でカバーすることができていないという意味で救援の戦力層というのはかなり寂しくなってきています。特定のリリーフにしわ寄せがいっているといえばそうなんですが、まあ、実は60登板以上のリリーフはゼロなんですよね。それでも21年登板数上位のリリーフが22年には高梨選手以外投げることができず、23年には22年多く投げた大勢選手以外計算することができていません。もちろん高梨選手は今上がってきてもいますし、状態として上げてくれると思いたいですが、シンプルに選択肢数も減ってきていますし、救援の人数的にも中堅が苦しい。先発も井上選手の怪我や近年の上位指名選手の不振や怪我が響いてしまってるかなと思います。まあこういう苦しい時にこそ菅野選手だったり畠選手だったり中川選手ら中堅からベテランに差し掛かる選手たちに助けてほしいですし、今村選手や田中豊樹選手らに頼ってきていますが、なかなか結果が出てきません。そして現在の2軍投手の成績がこちらです。はい、まあ、イースタンリーグは打者有利の環境ではありますが、正直結果を残している選手の方が少ないです。投手で目立つのは育成の松井選手、そして1軍で投げている赤星選手ではありますが、まあ、正直その他だとベテランの高木恭介選手、そして堀岡選手、菊池選手くらいしか結果を残すことができている選手がいないんですよね。正直1軍では苦しいですが、2軍で結果を残している三振を取れる投手だと菊池選手、堀岡選手がずば抜けており、まあ、堀岡選手がいかに1軍で厳しくても起用されたり我慢されたりする理由はわかります。そもそも145キロを簡単に超えられる投手が多くなく、このメンバーだと船場様選手、松井選手、菊池選手、堀岡選手、桑原選手くらいしかいません。だからこそ1軍でそれができた田中千春選手、直江選手らには期待が大きくセットアップ的に起用されていたのかなと思います。しかし定着とはなりませんでした。堀田選手、中川選手、平内選手も実戦復帰までは至っていますが、やはり1軍のセットアッパーだったり先発に戻るというのはまだまだ時間がかかるでしょう。もちろん中川選手、平内選手の支配下復帰は1軍に戻る日が見えてからだと思いますが、この状況でもあるので救援はもちろん苦しいですし、そもそも先発としてだと高橋幸選手、赤星選手、山崎より選手以外の供給は難しい。救援だとロペス、松井選手、高木選手、船場様選手、抹消されたばかりですが、田中千春選手や桑原選手らくらいしか考えることができません。まあ、先日桑原選手がファームで先発しており起用はわからないんですが、今の救援課題というのは簡単には拭えないでしょう。先発の残り候補はビーディーやメンデス、菅野選手の復帰組ぐらい。このメンバー以外では1軍で戦うということは難しいんじゃないかなと思います。で、現状の投手陣の運用的なところを考えるとこんなところです。はい、まあ、名前だけ見ればそこまでというところはあるかもしれませんが、さすがにリリーフが苦しいですし、先発も候補があまりいません。で、野手も年齢がかなり上がってきて、主力の高年齢化が顕著ということが巨人の長らくの課題になっています。で、中堅の選手たちも年齢が上がっている上でサブとしても苦しくなっており、松原選手だったり重信選手だったり若林選手や増田大輝選手ら、こういう選手たちが1軍のサブとしてがっちりと掴んでくれていれば話は変わってくるんですが、その選手たちが2軍で出ることも多かったり、
かなか一軍をつかみきれてるわけではありません。さらに投手でも同じような現象が起こっていて、中川選手や畠選手、今村選手はもちろん、山田選手や桑原選手、太田選手や平内選手ら怪我や不振に悩んできていて育成になっているということもあります。当然怪我は仕方ないところではありますが、桜井選手、畠選手、桑原選手、高橋幸選手、堀田選手、太田選手、平内選手、山崎伊織選手、大勢選手、山田選手らの近年の1位2位指名選手だけでも1年戦力になったとしても複数年コアになっている選手って大勢選手しかいないんですよね。離脱の多さや制球不安に苦しむことが多いこの投手課題で、まあ本当に巨人は投手で苦しんでるなという印象があります。セットアップ中川選手、クローザー大勢選手でいきたいですが、中川選手も一軍から離れて時間が経っていますので、復帰してもなかなか計算することはできないんじゃないかなと思います。今年中に立て直すことができるのか、まあこれに関しては相当難しいと思いますし、現実的には難しいんじゃないかなと思っていますが、逆に立て直せないと上位で戦うということは難しいんじゃないかなと思っています。以上が本日の動画でございます。ご視聴ありがとうございました。